Good morning, everyone. This is Kailin Kamikawa. On October 8, 2021, Prime Minister Fumio Kishida announced that he gave his first statement of belief after taking office at the plenary session of both houses of representatives. Toward the revitalization of economic revitalization that was hit by the spread of the new coronavirus infection, he sought to distribute growth in a virtuous cycle, and called for the realization of new capitalism that protects the middle class. It will be the first to raise the idea of so-called correction of disparity. Launch tax support for companies that raise wages. We have announced that we will increase income for those involved in nursing, long-term care, and childcare. However, what is worrisome is the diplomatic stance of Prime Minister Fumio Kishida. The Prime Minister is the person who signed the Japan-Korea Comfort Women Agreement with South Korea when he was Minister for Foreign Affairs. What kind of strict sanctions will be imposed on South Korea that has broken its promise? Unless you make this point unclear, I would like you to keep in mind that he cannot get the support of the people. I would like to consider the future attitude. Then, please uncut the full text of the statement of belief. 第205回国会の開会にあたり、新型コロナウイルスによりお亡くなりになられた方々、そしてご家族の皆様方に心よりお悔やみを申し上げるとともに、厳しい闘病生活を送っておられる方々に心よりお見舞いを申し上げます。また、我が国の医療、保健、介護の現場を支えてくださっている方々、感染対策にご協力をいただいている事業者の方々、そして国民の皆様方に深く感謝を申し上げます。新型コロナとの戦いは続いています。こうした中、この度、私は第100代内閣総理大臣を拝命いたしました。私はこの国難を国民の皆さんと共に乗り越え、新しい時代を切り開き、心豊かな日本を次の世代に引き継ぐために、全身全霊を捧げる覚悟です。私が書き溜めてきたノートには、国民の切実な声があふれています。一人暮らしで、もしコロナになったらと思うと、不安で仕方がない。テレワークでお客が激減し、経営するクリーニング屋の事業継続が厳しい。里帰りができず、一人で出産、誰とも会うことができず、孤独で不安。今求められているのは、こうした切実な声を踏まえて、政策を断行していくことです。まず、喫緊かつ最優先の課題である新型コロナ対応に万全を期します。国民に納得感を持ってもらえる丁寧な説明を行うこと、常に最悪の事態を想定して対応することを基本とします。また、新型コロナで大きな影響を受ける方々を支援するため、速やかに経済対策を策定します。その上で、私が目指すのは、新しい資本主義の実現です。我が国の未来を切り開くための新しい経済社会のビジョンを示していきます。国民の皆さんと共に、これらの難しい課題に挑戦していくためには、国民の声を真摯に受け止め、形にする、信頼と共感を得られる政治が必要です。そのために、国民の皆さんとの丁寧な対話を大切にしていきます。私をはじめ、全閣僚が様々な方と車座対話を積み重ね、その上で国民のニーズに合った行政を進めているか、徹底的に点検するよう指示していきます。そうして得た信頼と共感の上に、私は多様性が尊重される社会を目指します。
若者も高齢者も、障害のある方もない方も、男性も女性も、すべての人が生きがいを感じられる社会です。経済的環境や世代、生まれた環境によって生ずる格差や、それがもたらす分断、これが危機によって大きくなっているとの指摘があります。同時に我々は家族や仲間との絆の大切さに改めて気づきました。東日本大震災の時に発揮された日本社会の絆の強さ、世界から称賛されました。危機に直面した今こそ、この絆の力を発揮する時です。すべての人が生きがいを感じられる新しい社会を作っていこうではありませんか。日本の絆の力を呼び起こす、それが私の使命です。まず、新型コロナ対応です。足元では感染者数は落ち着きを見せ、緊急事態宣言は全面的に解除されました。菅前総理の大号令のもと、他国に類を見ない速度でワクチン接種が進み、この戦いに勝つための大きな一歩が踏み出せました。前総理のご尽力に心より敬意を表します。しかし、楽観視はできません。危機対応の要諦は常に最悪の事態を想定することです。感染が落ち着いている今こそ、さまざまな事態を想定し、徹底的に安心確保に取り組みます。与えられた権限を最大限活用し、病床と医療人材の確保、在宅療養者に対する対策、徹底いたします。希望するすべての方への2回のワクチン接種を進め、さらに3回目のワクチン接種も行えるよう、しっかりと準備をしていきます。経口治療薬の年内実用化を目指します。合わせて電子的なワクチン接種証明の積極的な活用、予約不要の無料検査の拡大に取り組みます。これらの安心確保の取り組みの全体像を早急に国民にお示しするよう、関係大臣に指示しました。国民の皆さんが先を見通せるよう、丁寧に説明してまいります。同時に、これまでの対応を徹底的に分析し、何が危機管理のボトルネックだったかを検証します。そして、司令塔機能の強化、人流抑制、医療資源の確保のための法改正、国産ワクチンや治療薬の開発など、危機管理を抜本的に強化いたします。国民の協力を得られるよう、経済支援を行うことも大切です。大きな影響を受ける事業者に対し、地域、業種を限定しないで、事業規模に応じた給付金を支給します。新型コロナの影響により苦しんでおられる非正規、子育て世代など、お困りの方々を守るための給付金などの支援も実行していきます。次に、私の経済政策について申し上げます。マクロ経済運営については、最大の目標であるデフレからの脱却、成し遂げます。そして、大胆な金融政策、機動的な財政政策、成長戦略の推進、努めます。危機に対する必要な財政支出は躊躇なく行い、万全を期します。経済あっての財政であり、順番を間違えてはなりません。経済をしっかりと立て直します。そして財政健全化に向けて取り組みます。その上で、私が目指すのは、新しい資本主義の実現です。新自由主義的な政策については、富める者と富まざる者との深刻な分断を生んだといった弊害が指摘をされています。世界では、健全な民主主義の中核である中間層を守り、気候変動などの地球規模の危機に備え、企業と政府が大胆な投資をしていく、そうした新しい時代の資本主義経済を
模索する動きが始まっています。今こそ、我が国も新しい資本主義を起動し、実現していこうではありませんか。成長と分配の好循環とコロナ後の新しい社会の開拓、これがコンセプトです。成長を目指すことは極めて重要であり、その実現に向けて全力で取り組みます。しかし、分配なくして次の成長なし、このことも私は強く訴えています。成長の果実をしっかりと分配することで初めて次の成長が実現します。大切なのは成長と分配の好循環です。成長か分配かという不毛な議論から脱却し、成長も分配も実現するために、あらゆる政策を総動員いたします。新型コロナで我が国の経済社会は大きく傷つきました。一方で、これまで進んでこなかったデジタル化が急速に進むなど、社会が変わっていく確かな予感が生まれています。今こそ科学技術の恩恵を取り込み、コロナとの共生を前提とした新しい社会を作り上げていく時です。この変革は地方から起こります。地方は高齢化、過疎化などの社会課題に直面し、新たな技術を活用するニーズがあります。例えば、自動倉庫による介護先への送迎サービスや、配達の自動化、リモート技術を活用した働き方、農業や観光産業でのデジタル技術の活用です。ピンチをチャンスに変え、我々が子供の頃夢見たワクワクするような未来社会を作ろうではありませんか。そのために、新しい資本主義実現会議を創出し、ビジョンの具体化を進めます。新しい資本主義を実現していく車の両輪、これは成長戦略と分配戦略です。まず、成長戦略の第一の柱は、科学技術立国の実現です。学部や修士、博士課程の再編、拡充など、科学技術分野の人材育成を促進します。世界最高水準の研究大学を形成するため、10兆円規模の大学ファンドを年度内に設置します。デジタル、グリーン、人工知能、量子、バイオ、宇宙など、先端科学技術の研究開発に大胆な投資を行います。民間企業が行う未来への投資を全力で応援する税制、実現していきます。また、イノベーションの担い手であるスタートアップの徹底支援を通じて、新たなビジネス、産業の創出を進めます。そして、2050年カーボンニュートラルの実現に向け、温暖化対策を成長につなげるクリーンエネルギー戦略策定し、強力に推進いたします。第2の柱は、地方を活性化し、世界とつながるデジタル田園都市国家構想です。地方からデジタルの実装を進め、新たな変革の波を起こし、地方と都市の差を縮めていきます。そのために、5G や半導体、データセンターなど、デジタルインフラの整備を進めます。誰一人取り残さず、すべての方がデジタル化のメリットを享受できるよう取り組みます。第3の柱は、経済安全保障です。新たに設けた担当大臣のもと、戦略物資の確保や技術流出の防止に向けた取り組みを進め、自律的な経済構造を実現します。強靭なサプライチェーンを構築し、我が国の経済安全保障を推進するための法案、策定します。第4の柱は、人生100年時代の不安解消です。将来への不安が消費の抑制を生み、経済成長の阻害要因となっています。兼業、副業、あるいは学び直し、フリーランスといった多様で柔軟な働き方が拡大をしています。大切なのは、どんな働き方をしてもセーフティーネットが確保されることです。働き方に中立的な社会保障や税制を整備し、勤労者皆保険の実現に向けて取り組みます。
人生100年時代を見据えて、子どもから子育て世代、年寄りまで、すべての方が安心できる全世代型社会保障の構築、進めます。次に、分配戦略です。第一の柱は、働く人への分配機能の強化です。企業が長期的な視点に立って、株主だけではなく、従業員も取引先も恩恵が受けられる三方よしの経営を行うことが重要です。非財務情報の開示の充実、四半期開示の見直しなど、そのための環境整備、進めてまいります。政府として、下請け取引に対する監督体制を強化し、大企業と中小企業の共存共栄を目指します。また、労働分配率向上に向けて、賃上げを行う企業へ、税制支援を抜本強化します。第二の柱は、中間層の拡大、そして少子化対策です。中間層の拡大に向けて、成長の恩恵を受けられていない方々に対して、国による分配機能を強化します。大学卒業後の所得に応じて出世払いを行う仕組みを含め、教育費や住居費への支援を強化し、子育て世代を支えていきます。保育の受け皿整備、幼保小連携の強化、学童保育の制度の拡充や利用環境の整備など、子育て支援促進します。子ども目線での行政の在り方を検討し、実現していきます。第三の柱は、看護、介護、保育などの現場で働いている方々の収入を増やしていくことです。新型コロナ、そして少子高齢化への対応の最前線にいる皆さんの収入を増やしていきます。そのために、公的価格評価検討委員会を設置し、公的価格の在り方を抜本的に見直します。第4の柱は、公的分配を担う財政の単年度主義の弊害是正です。科学技術の振興、経済安全保障、重要インフラの整備など、国家課題に計画的に取り組みます。これらに加え、地方活性化に向けた基盤づくりも積極的に投資します。東日本大震災からの復興なくして日本の再生なし、この強い思いのもとで、被災者支援、産業成り合いの再建、福島の復興再生に全力で取り組みます。農林水産業の高付加価値化と輸出力強化を進めるとともに、家族農業や中山間地農業の持つ多面的な機能を維持していきます。新型コロナによる米価の大幅な下落、これは深刻な課題です。当面の需給の安定に向けた支援など、十分な対策を行います。老朽化対策を含め、防災・減災、国土強靭化の強化とともに、高速道路、新幹線など、交通・物流インフラの整備、推進いたします。命輝く未来社会のデザイン、これが2025年大阪・関西万博のテーマです。地域から IoT や人工知能などのデジタル技術を活用した未来の日本の姿を示します。観光立国復活に向けた観光業支援、文化立国に向けた地域の文化芸術への支援強化にも取り組みます。私の内閣の3つ目の重要政策は、国民を守り抜く外交安全保障です。私は外交安全保障の要諦は信頼だと確信をしています。先人たちの努力により、世界から得た信頼を基礎に、3つの強い覚悟を持って、毅然とした外交を進めてまいります。第一に、自由、民主主義、人権、法の支配といった普遍的価値を守り抜く覚悟です。米国をはじめ、豪州、インド、ASEAN、欧州などの同盟国、同志国と連携し、日米豪印も活用しながら、自由で開かれたインド太平洋を力強く推進いたします。深刻化する国際社会の人権問題にも省庁横断的に取り組みます。第二に、我が国の平和と安定を守り抜く覚悟です。
我が国を取り巻く安全保障環境が一層厳しさを増す中、我が国の領土、領海、領空、そして国民の生命と財産を断固として守り抜きます。そのために、国家安全保障戦略、防衛大綱、中期防衛力整備計画の改定に取り組みます。この中で、海上保安能力やさらなる効果的措置を含むミサイル防衛能力など、防衛力の強化、経済安全保障など、新しい時代の課題に果敢に取り組んでいきます。こうした我が国の外交安全保障政策の基軸は日米同盟です。私が先頭に立って、インド太平洋地域、そして世界の平和と繁栄の礎である日米同盟をさらなる高みへと引き上げていきます。日米同盟の抑止力を維持しつつ、丁寧な説明、対話による信頼を地元の皆さんと築きながら、沖縄の基地負担の軽減に取り組んでまいります。普天間飛行場の一日も早い全面返還を目指し、辺野古沖への移設工事を進めます。北朝鮮による核・ミサイル開発は断じて容認できません。日朝平壌宣言に基づき、拉致、核、ミサイルといった諸懸案を包括的に解決し、不幸な過去を清算して、日朝国交正常化の実現を目指します。拉致問題は最重要課題です。すべての拉致被害者の一日も早い帰国を実現するべく、全力で取り組みます。私自身、条件をつけずに、金正恩委員長と直接向き合う決意です。第3に、地球規模の課題に向き合い、人類に貢献し、国際社会を主導する覚悟です。核軍縮、不拡散、気候変動などの課題解決に向け、我が国の存在感を高めていきます。被爆地、広島出身の総理大臣として、私が目指すのは核兵器のない世界です。私が立ち上げた賢人会議も活用し、核兵器国と非核兵器国の橋渡しに努め、唯一の戦争被爆国としての責務を果たしてまいります。これまで世界の偉大なリーダーたちが幾度となく挑戦してきた核廃絶という名の松明を、私もこの点にしっかりと引き継ぎ、核兵器のない世界に向け全力を尽くしてまいります。世界で保護主義が強まる中、我が国は自由貿易の旗手を務めます。デジタル時代の信頼性ある自由なデータ流通 DFFT を実現するため、国際的なルール作りに積極的な役割を果たしていきます。中国とは安定的な関係、築いていくことが両国、そして地域及び国際社会のために重要です。普遍的価値を共有する国々とも連携しながら、中国に対して主張すべきは主張し、責任ある行動を強く求めると同時に対応を続け、共通の諸課題について協力してまいります。ロシアとは領土問題の解決なくして平和条約の締結はありません。首脳間の信頼関係を構築しながら、平和条約の締結を含む日露関係全体の発展を目指します。韓国は重要な隣国です。健全な関係に戻すためにも、我が国の一貫した立場に基づき、韓国側に適切な対応を強く求めていきます。新型コロナ対応、新しい資本主義、外交安全保障、これら3つの政策を着実に実行することで、国民の皆さんと共に新しい時代を切り開いていきます。本日、朝の閣議で、新型コロナ対応に万全を期すとともに、新しい資本主義を起動させるため、新たな経済対策を策定するよう指示いたしました。総合的かつ大胆な経済対策を速やかに取りまとめます。憲法改正についてです。憲法改正の手続きを定めた国民投票法が改正されました。今後、憲法審査会において、各政党が考え方を示した上で、与野党の枠を超え、建設的な議論を行い、国民的な議論を積極的に深めていただくことを期待いたします。そして、
最後になりますが、このようなことわざがあります。早く行きたければ一人で進め、遠くまで行きたければみんなで進め、新型コロナという目に見えない敵に対し、我々は国民全員の団結力によって一歩一歩前進してきました。改めてこの日本という国が先祖代々堂々と受け継いできた、永遠と受け継いできた、人と人とつながりが生み出す優しさ、ぬくもりがもたらす社会の底力を強く感じます。まさにこの国の形の原点です。この国の形を次の世代に引き継いでいくためにも、私たちは経済的格差、地域的格差などがもたらす分断を乗り越え、コロナとの戦いの先に新しい時代を切り開いていかなければなりません。そのためにみんなで前に進んでいくためのワンチームを作り上げます。早く行きたければ一人で進め、遠くまで行きたければみんなで進め、一人であれば目的地に早く着くことができるかもしれません。しかし仲間とならばもっと遠く、はるかに遠くまで行くことができます。私は日本人の底力を信じています。新型コロナの中にあってもなおデジタル、グリーン、人工知能、量子、バイオ、宇宙、新しい時代の種が芽吹き始めています。この萌芽を大きな木に育て、経済を成長させ、その果実を国民全員で享受していく明るい未来を築こうではありませんか。明けない夜はありません。国民の皆さんと共に手を取り合い、明日への一歩を踏み出します。同僚議員各位、そして何よりも国民の皆さんのご協力を心からお願い申し上げ、所信表明とさせていただきます。ご清聴ありがとうございました。